どうもこんにちは、本田です。今日は二次方程式を因数分解で解く方法をマスターしよう。例えばこの式は前回の動画のように2乗イコール数の形に持ち込めない。こういう時は式を因数分解して掛け算イコール0の形に持ち込む。左辺を共通因数の x でくくって因数分解するとこうなる。ここで x と x-3 は掛け算。かけて0になるためには x が0になるか x-3 が0になるしかない。ということで x イコール0または3が解になる。因数分解すればかけたら0。つまりどちらかが0になればいいという話に持ち込めるから解を求めることができる。次にこの式を解いてみよう。まずは左辺を因数分解する。かけてマイナス10足してマイナス3になる組み合わせはマイナス5とプラス2。つまり左辺はこのように因数分解できる。ここでかけて0になるためには x-5 が0になるか x プラス2が0になればいいから x イコール5またはマイナス2。これが解になる。最後にこの式を解いてみよう。まずは左辺を因数分解する。かけてプラス49足してマイナス14になる組み合わせはマイナス7とマイナス7。つまりこのように因数分解できる。左辺が0になるためには括弧の中身が0になればいいからx イコール7が解になる。ここで左辺はめちゃくちゃ丁寧に書くと x-7×x-7 になって、さっきと同じように左か右のどちらかが0になればいいって考えると x イコール7または7が解になる。これは解が重なっているから一つにまとめて x イコール7のみが解になる。この重なっている解を重解という。基本的に二次方程式は解が2個出てくるけど2乗イコール0の時には解は1個になる。今日の動画内容をまとめると、二次方程式は因数分解を利用して掛け算イコール0の形に持ち込めば解を求めることができる。2乗イコール0の時は解は1個になり、この解のことを重解という。これを覚えよう。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。今日の動画を見た途端に括弧の2乗の方程式を見ると括弧を展開して計算する人が出てくるけど、前回の授業で学んだ括弧が2乗になっている時は2乗を取って隣にプラスマイナスルートをつける方が早いからテストでは注意しよう。